はい、どうも、車マニアです。いつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、ホンダからですね、新型が出ました。その名もデッド RV ね。かっこいいですね、これね。フロントフェースがね、ベンツに似てるんかな、これ。ね、ベンツにこんなグリル持った車がいますよね。かっこいいですね、これね。やりました。ホンダ。かっこいいデッド RV。ね。はい。満を持して、発表ということですよね。どうですか、このかっこよさ。ね。はい。このグリルはね、今までね、なかったですよね。日本車には。さすがホンダですよね。かっこいいです。ね。非常にかっこいいデッド RV。このグリルはね、痺れますよね。このグリル。ね。はい。今までホンダになかったグリル。ね。斬新なグリル。はい。スペックとはですね、長さは4570、それから電幅がですね1840、そして電光が1620、まあ、SUV ですよね。SUV です。間違いないです。はい。SUV ですよね。はい、まあそんなにやたらめったらでかいボディではないと。4570ですからね。そして、1840ですから非常に、走りはいいですよね、これね。ワイド&ローという感じですか。まあローではないんですけどね。1620の SUV ですからね。ホイールベースも2655と、非常に安定した、あれですよね、ホイールベース。トレッドがね、前が1590、後ろがね、1605。ね、かっこいいですよね、これね。はい。最低地上高はね、結構高いんですよ、これ。19センチありますからね。もちろんこれ、デッド RV 専用アルミホイールね。ホンダのマークがっちり入ってますよね。はい。ブリヂストンの扁平タイヤですかね、これね。はい。もちろん特徴的なリアコンビランプ。ね。はい。リアコンビランプ映してください。ちょっと出ませんね。まあ、室内からね、先に見てください。広い室内。非常にね、かっこいいですよ。ね、最近のね、レイアウトというかね、はい、日産なんかもやってますよね、こういうね、スイッチ類をひとまとめにしたようなデザインですよね。かっこいいです。はい。はい、そういったデッド RV ということですよね。はい。それからですね、ですね、まあ、乗車定員はね、5名、ということですね。ということは、2列シートで3列シートはないんですかね。3列シートのセットはないみたいですね。はい。5名ですね。3列シートのセットはないと。はい。LED ライトがかっこいいということですね。これも非常に、斬新な LED ライトですよね。はい。非常にかっこいい、車がホンダから出ました。デッド RV。
これは売れるでしょう。ね、これステッチどうですかね。黒のレーザーで、そこにこういった黄色いステッチ。これ効いてますよね。かっこいいでしょこれね。はい。このドア周りね。それからスピーカーがっちりついてますよね。はい。非常にボディカラーもね、落ち着いた感じでね。まあいいですよね。まあ大人の車ですよね、これね。はい。特徴的なフロントグリルね。これにつきますよね。特徴的なフロントグリル。ね。このフロントグリルはね、これは効いてますよ。これはフロントグリル。ホンダやりました。ね。ホンダさん素晴らしい車を出してくれました。ね。これは売れずには折れないということになるんじゃないですか。はい、素晴らしいですよね。はい、ヘッドライトもかっこいいということですよね。もちろんね、ヘッドライトもかっこいい。今、リアを見てるんですが、ヘッドライトもかっこいい。それからまあ、リアシートもですね、非常に着台がね、高い位置にありますからね、非常に後ろに座っても前がよく見えますからね、乗り物酔いにも強いということですよね。はい、非常に広い室内ということですよね。高級感のインパネ周り。やりましたよ、これ。先端メーターじゃないですからね。はい、先端メーターではありません。ね。これはもう、全く新しい車ですよ。ZRV は。ね。そうかといってね、電気自動車ではないですよね。ハイブリッドカーです。ね。ハイブリッドカーですね。電気自動車ではないんですよね、これね。はい。それからエンジン式とですね、ハイブリッド式と、そういった2通りあるということですね。電気自動車、EV 車ではないで、ハイブリッドですよね。まあ、それはまあ、置いといてですね、このリアコンビネーションランプ、ちょっとね、逆光で見えにくいんですがね、リアコンビネーションランプ非常にかっこいいです。どうですか、このZRV のロゴマーク。ねえ、これかっこいいでしょ、これ。よく光ってますよね。視認性のいい運転席周りはもちろんですよ。ねCV ですからね、背が高いですからね、視認性が悪かろうはずはないということですよね。はい、ボディカラーがね、美しいですよね、これね。何もかも反射しております。映り込んでおります。はい、非常にかっこいいZRV、ですよね。はい、出ました。ねこういった素晴らしい車をね、ホンダ出してきますよね、突然ね。やっぱり底力ありますよね。ホンダはね、はい。視認性のいい運転席周りね。それからリアコンビランプがかっこいいと。まあ、後からですね、第2弾、第3弾とアップしますんでね、どんどん、こうチャンネル登録しておいてくださいね。はい。このZRV、しばらくね、追っかけますからね。第2弾、第3弾、第4弾、第5弾ぐらいまで、ですね、この ZRV をアップしますので、楽しみにしておいてください。ね。リアコンビランプもね、非常に特徴的なリアコンビランプですね。
ちょっとこれ逆光でね、インパネがね、ちょっと見えにくいんですが、もちろんドライバーの真ん前にね、インパネがね、座ってますよ。ね。センターメーターではありませんよ。ね。はい。トヨタがね、センターメーターやめちゃったんでね、みんなね、元に帰っちゃったんです。ね、元に戻ると。ね、あのセンターメーターは何だったのか、という感じでね。はい。はい、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。これまだ第1弾ではね、分かりにくいだろう思うんですがね、第2弾、第3弾、第4弾ね、全部やるとね、長くなっちゃうんでね、まあ、大体このぐらいのサイズでアップしますので、ぜひチャンネル登録お願いします。はい、ありがとうございました。